後ろのカップのカバン、はい。ハロノユミニの鏡じゃん。ちょこちょこ、あ、今朝配信したよね。なんか目がトロン、そう、めちゃめちゃ眠いです。ですがしますよ。こんばんは、こんばんは。あ、コウジさん、コウジアットマーク広島さん、クマありがとうございます。ありがとう。そう、今日は下ろして巻いてたんですけど、メール見た方はね知ってると思うけど、でもちょっとこう結びました。お家今日はリップ、今日のリップはピンク系。今日はね、あのリップを持ち歩い、あのお仕事の、あの何、あの制服にリップ入れるの忘れてて、メイクさんのやつを借りた、そしたらピンクだったのでピンクでした。はい、なのでピンクって言うだけでね。でも今日はね、リップを紹介しますね。そう、思ったよりねめちゃめちゃピンクでしたね。今日顔周りすっきりしてる、多分こう結んでるから。あと本当に最近普通に、なんか普通に単純に元気ないとかじゃなくて全然元気ですし、一応なんか何かしら食べてるけど食欲が全然なくて、食にあんまり今興味がないんです。多分動いてないから。なんかちょっとね、そうシュッとした、今日言われた。でも大丈夫、多分普通にすぐ丸くなるから大丈夫です。そう、胃が縮んでるのもある、まあ、あとこうやってもこう結んでるだけ。これ届いたリップ、これです。でまあね、なんかいやいや、あの心配もすると思うので、今日のね、なんだっけ、ご飯、夜ご飯、春雨食べます。これなんか別にお腹空いてないけど野菜系は食べた方がいいかなと思って。あ、見せちゃった、まあいいや。でその後になんかいろいろ話したりして歌ったりして終わろうと思います。それ私これほんとめっちゃ好きなんですよ。あのスーパーでもね、ちっちゃい頃食べてた、コンビニに売ってるので、カニカマにハマ、カニタマ、カニカマ、カニタマがハマって、皆さんどうですか、ご飯。なんかね本当になんか今日ブリトーを買ってお仕事終わってから食べようと思ってたんですけど、ブリトーなんか全部食べれなくて、半分も食べれなくて、本当に胃が縮んでる、ただ単に。でも全然大丈夫なことなので、そう、でもバナナは食べたかなと感じて。ブリト、そう、ブリト、なんか今日すごい初めての体験をしたんですよ、仕事で。あのしかもこう誰もが経験できるようなことじゃないこと、まあいつも常にしてるんですけど、そういう経験を。そしてめっちゃさ、肩が凝ったんですよ、体が。そう、めっちゃ天気良くて良かったです。まあ今日やったことも多分もうすごいすごい、もうちょっと結構さ何ヶ月か先になっちゃうと思うんですけど、今日やったことはねまた報告します。すごいことだから。じゃあ春雨を食べます。アクティビティ系、オラオラ系、戦系、何て言ったらいいんやろ、ちょっとまあ想像もつかないようなことです。いただきます。あ、めちゃめちゃ美味しそうですね。
そぼろのとかサラダです。うん、おいしい。やっぱりこれ、この春雨がやっぱ好きですね。あったかい春雨も好きなんですけど、待って、うん、冷たいのもいいね。だるまとかありがとうございます。皆さん食べました？今日ご飯。もうこれね、唐辛子がねあるんですよ。これがめっちゃ美味しい。弟がチャーハン作ってくれて、うなぎ、すごい。みんなすごいですね。チャーハン食べたい。こっちで食べて。うなぎやっぱよ。3分待っちゃうたこ焼き。お、チンするたこ焼き。私も好きです。本民の。カツ丼、おー。これから作ろうと思う。どう？キムチチャーハン、私キムチチャーハン好きです。チャーハンは、うん、チャーハン、でもチャーハンだけを食べに行こうとかってあんまりないけど、うん、でも餃子の王将さんとか行ったらキムチチャーハン食べるけど、でもなんかあのラーメンとか餃子とか食べに行った時についてるあのあれが好きですね。チャーハン、シースー食べたい。寿司食べた。あんま食べる配信って良くないのかな。ちょっとささっと食べます。なんかね、つむじが赤いらしい。日焼けしたんかな、ほらって言われたけど、問題ね。まだちょっとさささとすする音が最後、ほんと ASMR なんかついてくるでしょ。そう、本当に今日天気が良くて、あの天気が良かったですね。あ、でも寒かった。夜は、夜っていうかもう夕方もう寒くてふーってなって、ゆみこと、寒かったですね、めちゃめちゃ。うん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 、そう、寒暖差が大きい。そうですね、ラジオで話したのも寒暖差が大きいって話したのも天気の時。つむじに日焼け止め、でもつむじに日焼け止め、本当に日焼けしたくないなら、あのつむじ日焼け止め塗るの全然ありと。幸せそうに食べるのもぐもぐ配信好き。本当ですか。服装にかまそう。あのね、すっごくいい眉、あ、眉じゃない、あのマスカラ下地を見つけたというか、やっとゲットしまして、それだけつけてるんですけど、この上にさらにマスカラ塗ったらすごいね、いい感じになる。また今度紹介します。今日なんか
まつげが傷んでたのでマスカラせずになんか下地だけ塗りました。え、もっと伸びるよ。もうなんかやりたくなった。やるわ。あ、今日花粉やばかったんですね。花粉症の方はじゃあそっか。ね、めっちゃ目がこうやってずっと開けて写真撮ってたりしたらもうグッてなんかめちゃめちゃ目が涙出てきたの。普通に乾燥か何かで。聞いてください。しかもね、私これ買ったマスカラの色を間違えたことをこうやってククスカードって開けた時に見て気づいて、ほんとちょっとショック受けてます。でもマスカラの色なんて別にそんな白とかじゃない限り、茶色かブラウンか、あ、一緒か、茶色か黒かぐらいで別に誰もあんま気づかないだろうなとかちょっと思ってきちゃって、最終的にもういいやと思ってますね。めちゃめちゃ伸びるので見せますね。ほらこんな感じ。色あるんですよ。こんな感じです。下も塗ればもうこうなりますね。下ちょっとこう可愛い系に見せたいメイクの時は下まつげを塗るんです。上大人っぽく見せたい時はちょっと重心を上にする時は上にこうやってやる、まあ、目を大きく見せたい時はどっちもにやるけど、こっち下地だけです。眉そうなんだ。そっか、男性の方ってそれはしないから分かんないで、マスカラにも色があるんです。でもやっぱりそんなでもいいかでしょ。こんな感じ。はい、でも今カメラがこっちにあってこう向いてるからちょっと長く見えるっていうのもあるんですけど、こっちもね長いっちゃ長いんですよ。わかります？青いのつけたらお姉さんみたいな、お姉でも青、まあ、色もありますけどね。それもなんかちょっと色で遊べるっていうのもいいですね。多分マスカラ下地がすごくいいマスカラ下地で、これもすごく伸びるから逆の横顔みたい。なんかね、カメラがこっちにあるので分からん。すごいんですこれ。逆に今アイライナーを引いてるので、あまりこうまつげもアイライナーもやったらこうバサバサみたいになっちゃうんですけど、アイライナーせずにマスカラだけっていうのもいいと思います。でもやっぱね、人間ってねどうしても左右非対称だから、目がちょっと私こっちに上に行ってるんですよ。なんかちょっとだからこっちは 上マスカラで、上まつげでこっちは下まつげって時もいいと思います。そういうことは。はい、これいい。うん、ビューラーいらず。でもビューラーもします。下地マスカラ下地をちゃんとやればキープされる。1日は少なくともキープされます。感じですかね。
私ちょっと伏し目がちみたいなのが好きなんで、あんまりギュインと上げないです。ビューラーって慣れんと難しい。そうですね。でももう慣れたね。必ずと言っていいほどビューラーはするので、こんな感じですかね。でまつげにも櫛があって、まつげコームっていう、こういうことクククって口やってない方なんですけど、っていう感じです。全然違うね。でマスカラ落としで、ちゃんとマスカラ落とした方がいい。そうちょっとね、もうなんかメイクもちょっと崩れてきて、目の周り黒目ゲルみたい。そうコージさんありがとう。だるま、よし、春雨を完食しました。ごちそうさまでした。皆さんありがとうございます。ちょっと見てますよ。目つぶったらどうなる。ちょっと明日のテレビでちょっとこれマスカラつけてみます。笑ったらこうクインってなるのがいいですよね。っていう感じで、はい、明日テレビつけるって言ったんです。そう、明日はお天気お姉さんです。金曜日はね、お天気あります。 SE で初握手、矢野ほのかさんね、嬉しいね。また何回も握手したい。今はね待つしかないですけど、こういう人おりそう。てか乾燥されて、乾燥してるって言われるんですけど、いいハンドクリーム、マジですごくない、まつげ、いいハンドクリームないですか。すごいまつげ。今紹介したこれがおすすめですね。ハンドクリームはね、これなんかわかんないけど、これたまに使います。9点、コエンリッチエクストラガードハンドクリーム、これうん普通に多分このこれ多分いろんな色とかがあるんですけど、多分これのこれがいいので、私のあれですけど、あの別に何色がとかじゃなく、この多分コエンザイム9点っていうのがいいと思います。ちょっとテスターでめちゃめちゃ前に買ったんですけど、なんか良かったので、なんかハンドクリームって独特のベタベタしちゃって、これこうつけた後に何か物触りたくないみたいな、触れないみたいな状況になるクリームあまり得意じゃなくって、そうサラサラするんですけどしっかり潤って、なんかこう肌にベールをったようなやつ、うん、あめちゃめちゃ痒くなるっていう方もいらっしゃるので、本当個人的な個人差はあると思うんですけど、私いいです。なんと水もはじくしって感じ。匂いもねこれないですよ。基本的に匂いはあるもの私あんまり、無臭かな、これ無味無臭です、これ。はい、以上
はい、春雨ごちそうさまでした。メミメシ。そうでもそう、握手会始めたばっかりの時はハンドクリームとかをなんか使ってみたりして、つけすぎちゃってベタベタになりそうだった時とかあった。うん、けど今懐かしいですね。あとこれですね、これが好きで、この目が好きなんです。こっちはねできるんですよ、こっちができないです。これ幸せとは星が降る眩しい朝が繰り返すようなものじゃない。こんにちは、こんにちは。間違えて、こっち乗せないでね、こっちね、頼むよ。ヒルフェアリーのバッグ、そう、これね、応援グッズが一部入ってます。ダルメメイク好き、ほんまに。穴のぞくときはどっちで見る？多分こうやって見ますね。配信しか勝たん、もぐもぐ。隠れてめっちゃ食べたり、そうや。はい、でもなんか今日本当はね髪の毛を下ろしてたんですけど、ちょっと見ました。下ろしたらまあいつも通りのね感じなんですけど、ツインタール。なんかさ、こう巻いてる時って何でもできるくない？しかも毛先だけいつも巻いてもらってるので、そう、鏡の前でやるやつもうきついですね。うまくない？で、耳かけしてこうやってやるのも清楚なんですよね。すっきりするけどみたいな、こうやってよくピンで留めたりして、こういうのサイドポニー似合いし、いや似合わないですね。きっとサイドポニーはやったことないです。こういう感じ、サイドパニーってこっち側忘れてきた人みたいな気持ちになっちゃう。でもやっぱりあのハーフ
アップルは、安定にいいですよね。テレビの時とかやりたい、落ち着いてるロケの時とかやりたいなって思うんですけど、なかなかいつも通りでってなっちゃう。ハーフアップ清掃ね狙って、ハルルンテン、ハーフアップってなんでなんですかね、人気なの。お天気お姉さんの時はストレート、そうですね、ストレートが多いですね。やっぱり制服でこうシティのイメージっていうのはストレートが一番こう無難というかかなって思うし、幕は巻きますけど、そんなにテレビってやっぱたくさんの方が見てくださいますし、あのいつも夕方に出てるあの子だよねってパッてこう料理作りながらとかお家とかでいろんな年齢のか年齢層の方が見て覚えてほしいので、あんまコロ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 変えないようにはしています。うん、その分ライブとかでは変えたりしてるんだけど、まあでも動いたり発しないから激しく下ろしてるっていうのも理由の一つなんですけど、印象をつけて覚えてほしいなっていうのもあります。はい、でちょっと、え、本当にハーフアップっていいよね。うん、でもここ私ここが好きなんですよね。ここを見せていきたいって感じ。前にも横にも鏡ある、毛量多い。でもね結構空いた方ですよ。すみません、毛量多くて。皆さんもねきっと毛量多いと思う。みんなも毛量多かったら嬉しい。みんなも毛量多かったら、でも別に毛量少ない人も好きですよ。毛量少ないから好きじゃないですか、ないからどういう励まし方か分かんないですけど、すいません、また励まし方とか言っちゃった、別にそういう意味で励まし方とか言ったわけじゃないんですけど、はい、おお、びっくりロムアンド、ロムアンド、ロムアンドの
リップです。なんかガラスみたいな、なんとかティント。こんばんこんばん、かのんちゃんにあげたリップではないですね。かのんちゃんにあげたリップはもうちょっとお高めでした。あ、グラスティングウォーターティントの04番。すごいなんかこう唇に膜を張ったような、薄付き濃いです。でもここでこうしっかりこう何しごいてトントントンってやるのがいいんですけど、今ちょっと手があれなので、その上にこういうグロスとかを重ねて、色はねとってもね大人な感じ、ブラウンレッドみたいな感じ。印象変わった？はい、という感じです。え、みおさん、くまありがとうございますそっちでツヤしてる。どういう基準でリップを選ぶの？でも私、良さそうなリップってなんかパッケージを見たらピンとくるんですよね。あとまあつけた感じとか、でもこれこうちょっと確かにこう何もケアせず塗ったら乾燥気味になるって、皮がペリペリむけるっていう方もおそらくいるので、誰かの影響で、あんまないかな。どうなんだろうな、これマジ本当なくしたくない。でも今の本当激おすすめはこれです。ロレアルパリの、ブリリアンドシグネ、ブリリアントシグネチャー310。今日はどこでお仕事だったというと、フグの件でお仕事でした。なのでこれはちょっとタコ、スーパームーン、あ、スーパームーン昨日ラジオだったのかな、ラジオだったっけ、あ、違う、でも今日すごい大きかった。見ました、スーパームーン。でも見たっていうか勝手にね見えた、見せてくれた月の方側から。そう、月優しいということでね、もう歌いたくもなってくれたので、あ、ギターで歌います。充電も多分溜まったので、
皆さんお耳の準備はいいですか。今のうちに耳かっぽじっといた方がいいかも。一応掃除しとこうかな。うん、梅ミンツ食べてる間に。かっぽじました。何にしようかな。タコビーム。ついた。これ止まらない。うまいぐらいの口だけかやめられない、止まらない。どうしよう、ちょっと探してみます。ちょっと待っててもいいですか。春ということなので、ね、ちょっと桜見てきます。はい、ちょっと桜見てきていいですか。一瞬お花をちょっと桜を見てきてもいいですかね。一瞬なんで待っててください。はい、ちょっと一緒に行く、いやついてこないでください。ちょっとお花見、ただいま桜見に行ってきました。
とっても見ごろでした、満開の。え、本当にそういう意味じゃないんですけど、お花見混んでて、いや全然混んでなかったですね、この時期なら人はいなかった、はい、よし、ちゃうと春っぽい歌か、春っぽい歌ですね、ちょっと待ってください、失恋ありがとう、何でしょう、ちょっとじゃあ懐かしめの歌とか、いや新曲はちょっとまだ歌えないので、あまり春の歌じゃないか、電車時代走る黄色の電車がスピード落としたら近づく駅、今日も君が乗ってくるだろうか、胸のセリフでポニーテールの日にはテストがあるんだよね、気合い入れるんだって噂で聞いた、少し離れ僕は外へレールを送った、それは恋と呼べるような確かなものじゃなく初めての自分でも戸惑ってる感情だ、こんなに切ない朝が来るなんて今まで予想もしなかった、ときめきなのか抑えてる何か叫ぼうとしている、本当の気持ちをはっきりできたらこの胸のモヤも焼けるのか、何もしない、何もできない日々は縮めたぜ、二つ手前の駅、友達と降りてく君のただの日常、当たり前の窓の向こうをずっと見てきた空、なんて幸せだ、まだすぐに会いたいって思ってしまうなんて呆れてしまうけど、気になるんだ一瞬君がこっち見てたような妄想を、それは僕が否定しても恋でしかないだろう、絶対これ以上好きになったら困るほど、どんなにこんなにキュンキュンするんだ、君のこと考えるだけで
でも気に付かず、また朝のことを思い出している。自分の気持ちを認めてしまえば今より楽になれるのかな。でも直接言葉にはしたくない。各駅停車までの一年、輝きながらこの電車どこへと向かうだろうか。こんなに切ない朝が来るなんて今まで想像しなかった。ときめきなのが抑えてた何か叫ぼうとしている。本当の気持ちをはっきりできたら、この胸の傷、何もしない、何もできない日々はセンチメーターで走り続ける。ちょっと雰囲気的にとても爽やかなセンチメンタルトレインを歌いました。ちょっと久しぶりだったので音程とかなんかちょっとずれちゃったところですいません、ごめんなさい。あ、悲しい。でも本当にとても大好きな歌で、公園でも陸上公園船ができる前もね練習してた曲なので歌わせていただきました。もう2年前、そうですね、センチメンタルトレインでした。で次歌う曲はですね、NGT48 さんのマックスと基礎膜15個なんですけど、とても私この歌とても好きで、カラオケ配信とかでも多分何回も歌ったことあるかなと思うんですけど、あのマックスと基礎膜15個の作曲家の方が私の歌声を本当に好きだと言ってくださっていたことがありまして、ぜひあの本当に嬉しいなと思うんですけど、その方ちょっと待ってくださいね、褒めてくださっていましたよね。そう、ちょっと待ってくださいね、間違えた、作曲家マックス歌うと聞いて、ちょっと待ってくださいね、そう松本さんかな、作曲家さんの方が私の歌を好きと言ってくださって言って、ぜひマックスとキー315を歌いたいなと思ったので今から歌います。なので松本作曲家さんの音へ届くように歌うね。届くかな、うん、なんかどうやってあれなんだ、でも録画とかしていただけてほしいなと思う。でも気持ちを届けるね。希望が住む都市。
れそうだと全てを知ってほしい。一番大事な人を連れて帰るほど出会ったあの夜、約束した未来はいつも思ったよりも優しく、その想いが溢れ出して瞳から伝えてくれる。あなたと一緒に歩きたい。皆さんのね、もちろん心にも届きますように。どんな曲が好きですか皆さん。ストレートに届きました。嬉しい。真っ赤なハートにストライクになってる。今日も炎が真っ赤なハートに。猫ちゃん飼ってますか。猫ちゃん飼ってません。
うしようかな。10年後にもう11時過ぎたんだ。ドキシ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 。どうしようかな。元気いつももらってます、ありがとう。いやこちらこそありがとうございます、嬉しい。どうしようかな。時間過ぎるの確かに今の気分で。あ、間違えた、待って、え、はい、じゃあ春のね、春はやっぱりこうね、新新しくね、小学校中学校高校行ったり、お仕事の場とかで初めてのね人との出会いがあると思うんで。いつもよりどこか元気なかったから、何があったのか見てた。そう気づかれないように明るく振る舞う君が心配だ。余計落ち込むような悩みがあるなら、少しだけ僕のこと思い出して。友達じゃないか、こんな時はこっちを見るんだ。話さなくていい、優しく優しく微笑んでごらん。僕ならば君のそばにいるよ。ああ彼と別れたって誰か言ったけど、そんなことじゃないきっと。ああもしも本当ならここに来る前に僕に言うだろう。全部二人が出会ったあの日の夜から、誰よりじゃなくて一番違う一番違う男と女だ。どんなことだ
友達じゃないか、こんな時はこっちを見るんだ。話さなくていい、優しく優しく微笑んでごらん。いつでも僕ならば君のそばにいるよ。どうしようかな。よき。ありがとうね。ここ行きたい。こんばんは。こんばんは。幸せ、よかったです。ここでやってるやつなので。そうですね。失恋ありがとう。今日歌おうと思っていた曲これだ。はい、まあもうラスト2曲がこれで終わりぐらいからにしますね。今日ちょっと春のような爽やかな曲たくさん歌っています。はいもう時間もね11時半だ。おそらく最後の曲聴いてください。
かせたがいかで通り抜けるぜ一瞬に迷って知らないうちに大人になってた歌を聴く心を抱く何を忘れてしまったのだろう新しいものばかりを探して夢の自分に問いかけるようなあの道行く偶然はいつも教えてくれる意味があると思いがけない未来眠ってた恋が目を覚ます淡いメモリーメモリー夢を見たゴリですゴリですさよならに込めた永遠こそ僕の違い不意にメモリーメモリー面影を鮮やかに無意識にそっと口ずさむ僕は D メロとか歌えなかったんですけど、キメメロディーでした。すごい爽やかな曲で気分もなんか晴れ晴れしますね。ありがとうございます。ミオアットマークさんが曲中にタワーですかこれ、ね、桜の木何こんなにタワーとみなす桜のタワーですかね。ありがとうございますね、かわいい。私のちょっとこの絵心のない感じで桜を描かせていただきます。ありがとうございます。皆さんも投げてくださった方もはい、ミオとマークさんスクショしてください。桜タワーありがとう。こっちは桜の花びら。今日もね本当にお仕事ですごい桜いっぱい見たんですけど春だなと感じました。ここにもね立つとはイエーイ。今みんなでここでお花見しましょう。なんかスズメか小鳥か何かおるし、はい、この木にありがとうございます。みおさんありがとう。桜はいスクショしたかな。ありがとうございます。本当に皆さん、あ、ウグイス、あれか、泣かぬなら泣かしてみなされみたいな、ホトトギスみたいな、ホトトギスかそれは、まあ、その感じねみたいなやつね。はい、で皆さんにね言えることなんですけど最後です。今日もねたくさんの歌を聴いてくださってありがとうございますの気持ちを込めて、
叩いですか。うまいですか。嘘、うまいの今ちょっとやったの。多分あれだ、リップのおかげ。なんかダメよね、夜やったら。うまいんだ。でもこれ通したからなんかうまく聞こえると思いますけど。はい、最後曲歌おうかな。何がいいですか。11月の春といえばこれというね。そうよ、これも歌おうと思っていました。今日はあの、まあ、ちょっと長めに配信いつもよりできたかなと思うんですけど、いつも配信ありがとうございましたのメールとか送ったりして、あのツイートとか見てると皆さんが配信を、矢野ほのかの今日の配信こんなのってほのたのってやってくださったり、メールのハッシュタグをつけてくださってる方がいて嬉しいです。私のメールは基本的にツイッターハッシュタグほのメール全部ひらがなで返信を見ています。なんかメールには本当にこと細かくいろんな心情とか、もう変なメールとか変じゃないメールとか、コスパのいいメールを目指して頑張って、なんか頑張ってはないか楽しんで普通に皆さんに送ってるんで見てほしいです。でそのハッシュタグおのメールにと今日の配信の感想につぶやいてほしいこと。ハッシュタグ好きなんだ。眩しいくらい鮮やかな真っ青な海と晴れた空、もう太陽から逃げられない、いつものグループみんなで泣き叫び騒いだバーベキュー、あいつと彼女はいい感じだね。君と僕は仲が良すぎて冗談ばかり言ってる、真面目な顔をお互いするだけでなんだか恥ずかしくなる。ハッシュタグ好きなんだ、ハッシュタグ運命だ。
しさを隠さない。大好きな人なう、大好きな人となう、すごい、みんなハッシュタグつけてください。そう、瀬戸マイク、あ、そうだ、曲中にこのペンギンが雨宿りしてるのもタワーかな。そうですね、 SNS にこうやって生配信のツールを使って歌ってって、確かにこういう時期にね、皆さんに少しでもお家でいる時間を素敵な時間にしてほしいなと思います。ハッシュタグお家で、っていうお家でやる方がいいですね。あ、ちょっと待ってくださいね。コウジさん、なんかすごいペンギンが、なんだこれ、南極か北極におる雨宿りタワーですね。ありがとうございます。ちょっと書かせていただきます。とまく広島さん、お花見してるのか、いいですね。ここでこう花見気分味わえるっていうのもなんか、ありがとう、ありがとう花見。はい、ありがとう花見タワーですね。ありがとうございます。コージアットマーク広島さんで会ってますよね。はい、ありがとう花見タワー。これ桜、私がなりの頑張って絵苦手だけど来ました。ありがとうございます。スクショしてください。大好きな人となう、スクショしたんですかね。撮ってよ。 ありがとうございます。イエーイ。ということで、このね流れは先にランキングを読みます。はい、先にっていうか、まあ、さっきの曲で終わりと言ったので終わる予定ですが、それではランキング読みたいと思います。ありがとう、長くやったの見てくれて。13位から壇上を読みます。13位、韓国語でハングル語でほのかハート、カムサモリナほのか、ありがとうございます。そして12位マジッポさん、11位タケトさん、10位フユチャさん、9位ホナミさん、ホナミ、8位青色大好きさん、7位アキサトさん、6位マナトさん、すいません、6位マナトさん、5位ホースシューズさん、4位カピバラミキアさん、そして3位川月石くんさん、そして2位がミオアットマークさん、そして今日の1位はドルルルルルン、コージアットマーク広島さんです。コージアットマーク広島さんのマカラハートにストライク、
ありがとうございます。花見とね、1位ありがとう。そして、桜タワー投げてくださったみおさんもね、ありがとうございます。他にもね、たくさんのギフトくださった方、コメントくださった方、もうただただ見てくださった方、本当にありがとうございます。もう6000人近くの方が見てくださって、嬉しい。少しでも素敵なおうち時間になりますようにって感じ。最後の夜ね、よかったです。よかった。もうそろそろ、そろそろとかもこれで、終わりたいと思いまする。大好きなトゥトゥトゥ人となう11月のアンクレート今でも外せない。君がもらっにもらったあの日の二人のシークレさよならにこんにちは今より優しい人と出会えたのならしょうがないって言い訳できわがの前へ12月の墓から墓の中には君がいるなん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 てて終わりますよ。今でも外せない君にもらったあの日の二人のシークレさよならにこんにちは。演歌調11月のアンクレート今でも外せない君にもらったあの日のちょっとやめとこ。はい、じゃあ二人この期間皆さんにいつも届けたい曲を歌い終わった瞬間に終わります。もうランキングも読んだんで、ちょっとここからこう変動してしまって読めないんですけれども、エンディング曲聴きながら、はい、おしまいです。皆さんおやすみなさい。ありがとうございました。今日も配信本当にありがとうございました。おやすみ。これが歌い終わったら終わります。あの日の歌が流れ時計が巻き戻されて涙が止まらなくなった記憶の宝物何もわからないなら夢を見てた私に手を差し伸べてくれた一番大事なことは前を向いてることだ。
確かめた。あなたがいてくれたから諦めた。私にとってあなたはずっとそこで優しく見守る。確かに